何かプロジェクトを立ち上げるときに、まずリサーチからすごく始めるんですね。その場所でしかできないようなことをやりたいし、生活スタイルだったりとか、なぜかわからないんですけど、土地の構造だと都市がどういうふうに、メインの道路がどういうふうに走ってて、公共の施設がどういうふうにあって、緑がどこにあって、で子供がいる人たちはどういうふうなルートを通ってこのショッピング街に行くんだとか、なぜかそういうことがすごい気になるんです。そこからなんか人間の行動のことだったりとか、どういうことを思っているのかなっていうことの切り口になるんですね。なので今回も2ヶ月ぐらいで滞在させてもらって、もうほとんどが初めそのリサーチの時間に当てました。で、すごくすいません、初めから言います。水戸に来た時に、私はもうロンドンに3年半いて、ほとんどそのまま来たようなもので、意識としては私がここで何ができるか、そればっかり考えてたんですね。で、使うものはそのロンドンで拾い集めたりもらってきた330のものを使う、そういうキーワードから私は入ったんです。で、水戸、私が何回か足を運んだことがある。ただ震災の日に私はいなかった日本人のうちの一人で、水戸の町のために何ができるか、で伝えたいメッセージは何かと、あとは、どういう状況であるかということを、自転車も提供でしたね、支給してもらったので、自転車で毎日冒険をしていたんです。で、一番大きなきっかけになったのが、水戸駅に着いた瞬間に門脇さんに会うためにバスに乗ろうと思ったんですけど、なんか知らんけどチラシとか持ってたのを全く忘れてて、どこのバスで降りるか忘れてしまってたんです。で、誰かに聞こうと思って芸術館に行きたいんですけど、どこで降りたらいいか教えていただけますかって言ったあるおばあさんがいらっしゃっていう家にあったんですよ。で、それ泉町1丁目だよっておっしゃって、で、ありがとうございますって私はバスに乗り込みました。で、そのおばあさんも私の後に一緒のバスに乗ってきはって、で、私が座った時にはそのおばあさんはまた全然違うところに座ってあったんですけど、さあと私が腰を下ろした瞬間にタタタタタと一緒にちょこんって座らはって、何でもないお話をしだされたんですね。うちには孫がいっぱいいて、子供は自分の子でも他の子でも全部可愛いとか、そう何でもないような話をしながら、じゃあもう着くね、じゃあ行ってらっしゃいということで、私がじゃあいくらかなと思って160円でしたっけ出そうとしたら、いいのいいの、あんた払わなくていいからっておっしゃったんです。私意味が分からなくて、はいって言って、でよく聞くとその自分が持ってる体積みたいなのがあるんですよね。それをあげるからこれでやりなさいっていうことだった。でその時点でちょっと、なんか普通じゃないですよね。ありがたかったんですけど、でも結局それが違うバス会社のもので使えなかったんですよ。でもその時の一言が、いや私恥ずかしいって言われたんですよ。でなんかこう自分の行為とか自分のホスピタリティで人に何かをやってあげようと思った時がうまくいかなかった時に恥ずかしいって思って、これはもう日本人でしかなくて、ものすごい心動かされたんです。で私は日本人なんですけど、水戸に来てやっぱりどっかで町に足ついたことをやろうと思ってたんですけど、震災のこともあるので、でもやっぱりなんかこうヨーロッパで言われるなんかちょっと洒落た感じのなんかそういう浮ついたところが絶対あったんです。でもそのおばあさんの一言で、こんなのね、私日本人だからちゃんと気配りだったり挨拶の部分だったり、そういうところを絶対にちゃんとして地元の人にきちんと対応して関係性を作ってプロジェクトに取り組もうって思ったんです。それはすごく大きかったです。でそういうふうに気づかしてくださったそのおばあさんにお礼が言いたくて、そ
になってる時に名刺をもらったんですね。そこにはネスパっていう居酒屋さんの名前があったんですけど、でおばあさんのお名前は持ってなかったんです。でそのお名前も聞かなかったし、俺に言えなかったと思って、その日のうちに行ったんです、そのネスパに。そうするともう入るやいなや、この子かこの子かって言って、お客さんがもうみんなでこうなんかうわーって盛り上がってたんですよ。でそのおばあさんが、今日ねこんな子に会ってねって、私別に何にもやってないんです。で芸術館で展覧会やるとも何にもやってないんですよ。だから何が気に入ってそういうふうにみんなに話をしたか全然わかんないんですけど、そこで出会った人たちっていうのが本当にディープな人たちばっかりで、もともとずっと水戸で生まれて水戸の歴史を知っていたりとか、いろんな芸術館のことだったりとか、いろんなことを教えてもらったんですね。で私が全然知らなかったこともたくさんあって、その中の一つに、私はなぜ水戸芸術館で展覧会をやりたかったかというところにつながってくるんですけど、その理由っていうのはやっぱり私は京都に住んでた時から何度も水戸に足を運んでいて、っていうのも本当に面白い展覧会をずっとされてたんです。展覧会の会場だけの枠にとどまらないような、もうちょっと場所を限定しないものだったりとか、そういうところがすごく興味があって、私がもしも展覧会できるんだったら水戸芸術館だけしかやりたくないと思って、去年の夏に門脇さんにお話しに行ったんですけど、そういうふうに地元の人の中にも溶け込んでいる芸術館だと思ってたんですけれど、すみません、ちょっといいですかやっぱり地元のそこにいらっしゃる方たちの話を聞くと、芸術館ってやっぱり敷居が高くって何をやってるかわからないし、情報が入ってこない、劇場と音楽のところもあるけれども、うちらなんかには、そのスペースがないとかいうような、割とネガティブな意見がいっぱいあったんですよ。で私はものすごくショックで、それにまた私が思い描いていた水戸芸術館って市民の人から自慢していけるような美術館だと思ってたんですね。で浸透していると思ってたんです。でそこでまずショックを受け、でもそのショックを受けたもう2秒後ぐらいに、よしじゃあここは私が何かしないといけないと思ったんです。でそれは、芸術館と水戸の人の間をつなぐ。で私もその一人だったんですけど、外部から来て水戸の街を散策せず、展覧会だけ見て帰ってしまっていた。で観客と水戸の街をつなぐこと、あとはこの水戸の魅力を私が再発見できるような、そういうことができないかっていうそのキーワードがまたそこでポンポンポンって出来上がってきたんです。それはもう到着した当日です。でそこから、その日はもうすごい濃い出会いばっかりで、次の日もう自転車でもう本当に毎日自転車でうろうろしていて、そういう人たちとも会って声をかけてくださったりとか、いろんな方紹介していただいたりとかして、だんだん形が見えてきました。でそのつながりというか、なんていうか流通させるっていうことをなんとかしたいなっていうのが大きな軸にあったのと、あとは私さっきも言ったんですけど、震災の方をもちょっとは考えていて、私がその震災当日にいなかった日本人として日本にいなかった日本人のうちの一人で、今だからこそ言えるメッセージっていうのは何かな。でそこに私がロンドンでやった抱えている335都市もの、要するに不要になったものっていうものを水戸の中に持ち込んで、何が伝えられるか、どこかで何かが不足しているか、反対側で何かが余る。でそれを埋め合わせしたりとか、そういうことをすることによって、なんだかんだいろいろありますけど、世界はたった一つで、人間はいっぱいいますけど、その一つの地球をシェアしているっていうような、なんか少し違った視線とか、物の見方っていうことを伝えれれば
似合ってるとか全然言わないんですね。っていうのも、なんかこう、やっぱり初日にあったディープな世界っていうのが衝撃だったので、そこに私が、すいません、今美術館で展覧会することがあって、もう自分のやつとか、実際に行くと、やっぱりこのアーティストの人ねっていう感じで、距離感ができてしまうんですね。でそれは私は取っ払いたいんですどうしても。でないと、今回に限って言うと、私が直していく震災の傷跡だったりとか、そうじゃなくて、置き去りになったままになっている滅びを直していく、それもロンドンでいらなくなったものっていうもので、最終的にはその人の家を借りて何かをやるわけで、それを一方的に私がやるわけにはいかないんです。なので、まずその人間関係というか関係性を培ってから、実はこんなことやってて、こういうこと考えてて、何回も行くんです、初め。いろんなアプローチの仕方が45箇所直したんですけど、ピンポイントでここ直させてくださいっていう場合もあるけれども、基本的には何回か言って、だんだん心が溶けていったときに、こういう手などを考えていて、協力してもらえませんかっていうふうに言うと、じゃあね、うちね、ここもあるのよとか、やっぱりなんか違う切り口から入っていけたんです。で、それがあると、やっぱり最後まで自分のうちに私がそこで組み込むんじゃなくて、一緒に作り上げるというようなところまで持っていこうと思いました。で、展覧会会場には直す前、直した後のビフォーアフターの写真を見ていただけると思うんですけど、私はあくまで透明人間のようになりたくて、その直した後の場所の写真を見ていただくと、なんでこんなん別に直ってないやん。でもこのお店の人はこうやって OK してくれた。で、そうすることによってお店の雰囲気が分かりますよね。お店の人の世界観とか、そういうものを見て、人をもう一回発見してほしいと思う。で、それとさっきのつなぐルーツを順滑にするっていうところでマップを作って、実際に展覧会場だけで終わらずに実物のものを見に行ってもらえるような動線作りをマップで行ったという感じです。で、この45箇所の中には本当に一つ一つ人との対話でイメージを浮き上がらせて作品というかお直しをやっていったので、もう一つ一つに全てのストーリーがあるんです。それは写真だけではわからないと思うんですけれども、全部は話しきれないので、今9つぐらいお話しします。これは、泉町、南泉町2丁目の薬局屋さんです。薬局屋さんっていう、ちょっと写真で見にくいんですけど、パンダの鼻にバッテンがされてて、いたずらしないでねって書いてあったんです。で、私はてっきりこのバッテンを取ると、鼻の黒い点が取れてると思ったんです。だから黒い点をどんどんで拾ったものでつけてあげようと思ったんですけど、実際にこのお店に入って聞いてみると、ある小学生がカバンをタンタンパンダに当てて粉々になってたんですね。で、じゃあもう黒い花もそれどころじゃなかったよ。それとお店の人はそのバッテンがすごい人気だっていうことをおっしゃって、私がバッテンを取ってしまったら子供の夢を壊してしまう。じゃあバッテンを作ろうと思ってバッテンを作りました。で、お腹の辺にもなんか傷があったんで消しゴムとかで取ろうと思ったんですけど取れなくて、結局お腹のバッテンみたいなの作っていいですかって言ったら、お店の方はすごい喜んでくださって、ありがとうって言ってもらいました。で、これは島
マークが入っているテントがあるんですけど、西日が当たる方がもう色あせてしまっていたんですね。で、私はそれを直し、ここの場合は突然行きました。で、こういうもので直したいですっていう話をして、でこれは全部、全部じゃないんですけど、スーパーの袋にですね、いろんなスーパーのロゴが入ったりと、あとはテープモダンというロンドンのにある美術館のところです。で、こういうふうな鮮やかな色になります。これもやっぱりこの色合いとかも全部その木内さんと話すことによって出てくる色合いなんです。それはお店、親子さんなんですけど、親子の会話だったりとか、お人柄を見て、こんな感じだなっていうのを出していきます。で、これは水戸駅の北口にある駐輪場なんですけど、すごい面白かったです。これ私、市役所の方に間入っていただいて、きちんと申請を出して行ったんですね。で、ここにいらっしゃる3名の方が、アーティストさんが来た、アーティストさんが来たっていう、すごい言わはるんですよ。でも私がこう見て、ちょっと見せてもらいますって見ているところが、ちっちゃいところばかりで、僕らはアーティストさんが来るから壁一面をすごい素敵な絵を描いてくれるんだよと思い込んでたのに、なんでそんな小さいところを見んの。でもね、でもずっと気になっているところだった。で、例えばこの下車って真ん中にいるこのおじいさんが作らはったんです。でも右にいるこのおじさんはそれが気に入ってなかったんです。なぜならば下車の下の点がついてない。車の車の上が突き出てない。それがどうも気に入らなかったんだけど、ほったらかしにしてた。で、一番右のベルト黄色カバー、歩行者の方乗らないでご利用くださいって書いてあるサーの下のこの点が取れてたんですね。で、それも指摘すると、知ってるよ。分かってんの。でもやらなかったの。で、そういううちに最後みんなできはって、なんかわからんけど、心のトゲが取れたわっておっしゃいました。ずっと気になっているところで直さないといけないまではいかなかったけれども、そういうふうに言ってもらって、やっと重みが降りたとか、そういうふうに言ってもらいました。で、これは実践屋さんという器専門のお店のお店さんです。ここなんかも最初は何もなく普通にお店を見に行ったりとか、この森さんよく道路に出てはるんです。なのでまたあったねとか、そういう感じで普通に何気ない会話をしながら5回ぐらい行きました。5回ぐらい行ってから実は展覧会があって、こんなことをロンドンでやってこういうこと考えてるんですっていう話をして、ちょっと中見せてもらえますかっていうふうにして話をしました。で、これはこの椅子、森さんがいつも昼寝をする椅子の背もたれのところが自分でタオルで丸めて柔らかくしてあったんですけど、ちょっと見た目があんまり素敵じゃなかったので、これをもうちょっとこれ拾ったマフラーなんですけど、それでカバーすることによってもうちょっと柔らかくなりますよとかいう感じで言うと、なんでそんな恥ずかしいかなさんでいいっておっしゃったんですけど、絶対気に入れますっていう感じでご利用しをして、作らせてもらったんです。でもその2日後ぐらいに、ありがとうってそこは終わったんですけど、私は自転車でいつもどんどん動いているんですけど、その時に森さんが「おい」って遠いから呼んだって行くと、お客さんから「かっこいいねって言われて、もう本当に嬉しい、ありがとうっておっしゃってました。で、これは下市にある畳屋さんです。この真ん中の日々なんですけど、これは震災の時にできたということで、ここはこの佐藤さんっておっしゃるんですけど、佐藤さんと話を結構しました。で、佐藤さんも自分のこの空間っていうのは畳の倉庫みたいな感じなんですけど、ここをもしもう少しアーティスティックに世界観が少し変わるような面白い空間になればいいなっていう風な提案
してくださったんです。で、じゃあどうしましょうということになって、それはそれでまた違うんですね。なんかこう置き去りになったりとか、ほころびたままになっているものをピンポイントで埋め合わせをするっていう感じの姿勢ではなくて、じゃあここは全体感がなんかこう変わるようなアプローチをしようと思って、この溝は、荷物をまとめるビニールテープと、あとはこのこれです。2つ目の布を一個一個糸を取って、それをヘラで押し込めて、ちょっと鮮やかな色の線を作って、あえて目立つようにしました。で、右の方なんですけど、これ天井なんですけど、その古い木なので穴がいっぱい開いていたんですね。で、この穴を埋めさせてください。でもいいですかって聞いたら、ぜひ。で、これも穴を埋めることによって世界が少し変わると思ったので、そういう提案をしたんですけど、これは何で埋めたかというと、この B6 ウェイショップの時に、ある女性が来られたんですね。それは B6 カレッジの、数学の先生だったと思います。で、突然パッとやってきて、これがあなたの言う、もしもアーティスティックなショップだったらば、私の旦那が穴を開けてしまった靴下がもう山盛りあるんだけれども、そういうものを持ってきていただく。で、もちろんいいですよって言ってもらった靴下を丸めて作った丸いものをはめていきました。で、フライト級タバコ缶です。ここは実は、お話をする前にもう展示が始まってしまっていて、マップの中にも入れてたんです。で、何も話してなかったんです、ここのお店の方には。でもなぜかここは大丈夫という思ってたんですね。で、展覧会が始まって3日後か4日後ぐらいに行って、実はこういうことやってるんですけど、タバコのバーの点々が2個あるはずが1個しかない。このバーをの点を追加させてもらえませんかって言ったら、そんな取れてることすら知らなかったって言ってすごく喜んでくださったんですね。で、その先に言わなかったけどまた載せてしまったこともお詫びしたら、そんな全然いいよというふうに言ってもらって、その会話の中でじゃあこういう色合いを使いたいなとか、そういう本当に一軒一軒にいらっしゃる人との会話から最終的なイメージを膨らますっていうことを私は徹底してました。で、いろんなことも考えてるんですけど、45箇所あるうちの展覧会が始まって直しきれなかった場所があって、それもあえて残していた部分もあったんです。というのも、なんかこう場所によって私だけ直すんじゃなくて、お直しに参加してもらったりとか、このプロジェクトに興味を持ってくれている人とたまたま一緒にお直しをするっていう可能性もありかなと思ってたんです。で、この場所は特にこの竹焼小判さんの隣の場所なんですけど、震災の時に、もう空き店舗だったんですけど、ガラスが割れてしまって、もともとこれだったんです。もともとこれだったんです。で、これは竹脇さんが作ってられたんですね。で、これ私はなぜかこれがすごく気になって、で竹脇さんにこれ作られたって聞いたんで、どうなってるんですかって聞いたら、なんかこうお友達もらった栄養を使ったりとか、普通の人間だったらこういうものは押して入ろうとするんだけど、心理的に反対のシステムを使えばすごいもう本当に簡単な講座なんですけど、なかなか中に入れへんような頭が出る、なんていうんですか、すごく凝った構造でやってはったんです。で、それを話してはる竹脇さんがすごく嬉しそうだったんですね。で、なんかこれもっと人に見てほしいって私は思ったんです。なので、このもともとあるものを
もらったりとかして数名で直しました。で今も徐々に何かが変わっていると思います。そういうふうな場所であってほしい。で、なんとなくこう思いをする、そういう隙間を作っておくとか、入り込めるようなゆるい部分を残しておいた場所です。これが初め水戸に5月29日にたどり着いた時にあったエスパのおばあさんです。で、ここは昨日やっと最後に直しました。この方に関してはほとんど最後まで私が手なんかをやるっていうことを言ってなくて、最後の最後までなんかこう言えなかったですね。あえて関係を壊れてしまったらどうしようとか変なふうに思って言えなかったんですけど、たまたま、NHK さんに取材していただいてた番組を見張って、まあこんなことやってたのって言って分かって、そこからお直しをしたっていうことで、これは昨日直しました。これは、下地に嵐県庁児童公園なんですけど、下市エリアに私がフォーカスを置いたのは、今まで水戸に来ても駅の南側には行かなかったんですね。で、今回来て地元の方からの紹介によって初めてその下市エリアに足を踏み入れた時に備前堀があったりとか、皆さんご存知か分かりませんが、本当に素敵な城下町の匂いが漂うところなんです。で、こんなに素晴らしいところがあるんだったら、観客の人、三鷹芸術館に来た人も足を運んでほしいっていうもう願いがもうと膨れ上がり、じゃあ下地の場合はちょっと違うアプローチでじゃあ見てほしいからポイントを増やそうっていう感じでした。マップのポイントを増やす。で、この公園に関しても、ここは絶対ここの両方に備前堀というのが流れているので、備前堀を見てほしいからここでお直しをしようと思って直す場所を探しに行った感じです。ただこれも展覧会が始まる前もう直前だったのもあって、また市役所の方にお世話になりきちんと申請をさせてもらって直したんですけど、この場合は私が一人でやったんですね。で、それはやっぱり納得がいかなかったです。他の44箇所に関しては全部そこの人、店主だったりそこの方との会話を重ねることによってできてきたものだったんですけど、ここは私が勝手にやったんです。それがどうしても納得がいかなくて、もう公園って公共のもので、地元の人が使ってる。だから地元の人と一緒に話をしながら同じ星ができないかなということで、第2弾の直しを2週間ぐらい前に下市の方のご協力を得てしました。こんな感じで、私、メンディングミッドのプロジェクトに関しては私は本当にどう考えてもよそ者なんですよね。でもそれよそ者でありながら本当に耳を傾けてくださった水戸の人たちの魅力っていうのはもうとんでもないもので、あと普通に私が作業をしているといろんな人が声をかけてもらうんですよ。素敵な面白い人ばかりで、例えば泉町会館のタイルを直していたらビニール袋いただき元の人が来て、
っていうものがどれだけ魅力のあるものかっていうものを水戸に住んでいらっしゃる方ももう一回再発見してほしいなって思います。でそれが展覧会で感じていただけるようなものに仕上がったらいいなとは思ってます。そろそろ時間なんですけれども、もしどうしても聞きたいことがあるっていう方がいらっしゃったら質疑応答1件ほど受け付けたいと思うんですけど、どなたか質問がある方、手を挙げていただいてもいいですか？大丈夫ですか？もしじゃあ何かあったら、まだ山本さんはここに聞きに来てくださってもいいですし、また水戸に来ることがあると思うので、その時にぜひ聞いてみてください。最後にちょっと彼女の方から今後もし考えていることとかがあったらちょっと話してもらえればなと思ってます。今後は今回のメンディング水戸で気づいてもらった関係性というものを大事にしたいなと思うので、今度は水戸の方と一緒に水戸のためにもっと水戸が好きになるような水戸のことを外部の人にも自慢できるようなプロジェクトをやりたいなと思ってます。具体的にはまだ言えないんですけど、それが実現するかもわからないし、どういう形になるかもわからないんですけど、やっぱり自分の住んでいる街っていうものを誇りに思えたりとか、そういう部分が自分のいつも動くエネルギーになると思うので、そういうことを一緒になってやっていければいいなと思ってます。ちょっと私の方から補足させていただくと、彼女が7月の末にも水戸を離れて、今水戸には住んでないんですけれども、その後に下市の方々が彼女と一緒にお直し会をするためにイベントを企画してくださったり、市民が主導となってイベントを企画してくださったり、あとは南町のさっき写真で出てきた竹脇カバンさん、お直しの箇所に彼女が載った新聞記事を作品のキャプションのように貼ってくださっていたりと、彼女の足跡みたいな作品が市民の皆さんの手によってそうやって進化されていっている。彼女がいなくてもそうやって水戸の市民の人たちがその作品を受け入れて自分たちのもののようにしてちゃんと管理してくださっているっていうのを私は実際に自分の目で見てきました。それでこの作品はさっき彼女も言いましたけど、ギャラリーで完結するものではありません。そこはドキュメンタリーを見せているところで、あくまでも目的はこのマップを手に皆さんが水戸の街に出ていって、そこで何を発見できるか、発見してもらえるか、またはどんな人と出会って何が生まれるか、それがこのプロジェクトの目的の一つです。でそこで初めて彼女の作品、アート作品が皆さんの日常の中に着手していくというふうに思って